俺らとしてはさ、もう知りすぎてるから、そうね。ガンちゃんのさ、結構うわって思うようなさ、言葉もあるじゃん。いや、知りすぎてるからこそだよ。悪いな、ケンちゃん。いや、悪くないよ。だからお前も思ってんだろ、それは。俺は思ってないよ。本当？お前、じゃあ使えるかあれ。絶対嫌だ。でしょ朝あれで起こされても嫌だろ、お前。絶対嫌だ。口が裂けても言いたくない。